カリブ海から来たウトークだ。あいよ、皆さん、ジュアン君です。今日はフランスのチーズを食べて、そのために特別なゲストを連れてきましたよ。最初は友達なんですけれども、リョウヤです。よろしくお願いします。多分、もうマーク、このチャンネルで見たことがあるんですけど、フィリピン人のマークです。よろしくお願いします。それでは、早速始めましょう。フロマージュ。じゃあ、最初は、じゃんけんをやって、で、みんなはどれを最初食べたいかを決める。じゃあ、フランス語で言うね。お。ピエール、フェイ、シーズ。え、すごい。オッケーオッケー、それは違う。ピエール、フェイ、ダス。オッケーオッケー。ピエール、フェイ、シーズ。オッケー、ピエール、フェイ、シーズ。ピエール、フェイ、シーズ。オッケー、マーケン、ジュアン。ピエール、フェイ、シーズ。ピエール、フェイ、シーズ。イエーイ。そう、最初はね、どれにしようかな。オッケー、これにする。そう、かな。ショートでカメラ。これ、しよう。この名前なんですけど、セントギュール。じゃあ、どんな感じするのかな。僕もなんか、まあ、フランス人なんですけれども、普段は普通のチーズを食べる。例えば、チダーとかエメンタン。だから僕も初めて食べますので、楽しみにしてます。よし。なにこれ、なにこれ、チーズじゃないっぽい、トロトロだ。なんかクリームが入ってるみたいな感じなんだけど、食べよう。あんまり食べたくないよね、これ。ねえ、見た目はちょっと。どう思う、料理は見た目。なんかチーズっぽくなくて、うん、なんか、なんだろう、ね、これはチーズじゃない、うん、これはチーズじゃない、クリーム、クリーム、クリーム。でも結構つけてるよ、ごめん。間違え、もし美味しくなかったらどうする。 If it's not good, how you do? Just put it in my mouth. Wow, you're courageous. 勇気があるみたいや。 So, 3, 2, 1, let's go. うん。水があってよかった。うん。じゃあ、誰始めるか。好き。え、好き？え？意外と好き。なんかちょっと、なんか苦味がある。Like, kind of bitter. Mm-hmm. でも、なんかクリームがあるから。Mm-hmm. It becomes like kind of soft.Soft and easy to eat. 食べやすい。食べやすいよね。うん。いける。食べれる。オッケー。料理はどう思う？ちょっと好きじゃないかな。ちょっと濃い。味が濃いから。強いよね。味が強いから。うん、もうちょっと濃くなければいくらでもいけるな。やっぱり最初食べると強い味がするんだけど、クリームが入ってるから食べやすくなるんだけど、やっぱり朝に食べると。結構、なんか起きてばっかりそれを食べて、強いかな。じゃあ次のチーズの方に行きましょう。フロマージュ。ピエール・フェイ・シーズ。ピエール・フェイ・シーズ。よーまたまた。ピエール・フェイ・シーズ。イエーイ。え、なんで2回目。え、なんでこんなチャンネル。だいたい、だいたいすごく弱くて、なんで今勝つの。みんな弱い。OK、じゃあこの方に行きましょうかな。コンティなんですけど、食べるみんな食べたことありますか？コメントの方に教えてください。でかい。結構深い。ペッペッペッ、まあ、よし、3、2、1。おいしい？おいしい。おいしい。おいしい？これがチーズ。なんか普通のチーズだね。いつも食べてるチーズだね。なんかグラテンをするときにつけてるチーズだよ。で、大体みんなはこれをする。わかる？フランス語だとラピーなんですけど、これをしてグラテンの上につけるチーズ。だからそんなに強くないよね。じゃあ、いいな。Very good. Very good. C'est bon, je peux dire fromage là? Janken, ready? Ok. Pierre, feuille, ciseaux. Pierre, feuille, ciseaux. Eh? Pierre, feuille, ciseaux. Yo! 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 Mata, mata. Combattez? Pierre, feuille, ciseaux. Eh?
どういうこと？どういうこと？ピエール・フェイ・シゾ。ピエール・フェイ・シゾ。イエーイ！また3回目3回目もうみんな弱すぎて最後までジョーは決めるか。じゃあ、プルフプルフ、on va choisir celui-là。じゃあ、今回、Caprice des dieux を食べてみよう。Where can you buy it? I bought it in Kasumi, in a Japanese store. Yeah. うん。結構柔らかいよね。うん。OK, リュウヤ。バタみたい？バタみたい。そうだね。あ、そう、本当だ。ね。バタラみたい。よし。3、2、1。本当のカプリスディジュ。濃厚。濃い。濃い？うん。うん。でも美味しい。濃厚濃い。結構濃いだね。うん。甘さあんまりないよね。うん。うん。あ、でもこれ好き。好き？It reminds me of brie. Ah, brie. Ah, maybe it is like goat cheese. Is the brie a goat cheese? ヤギのチーズ。うん。うん。美味しい。好き。Do you like it? I like it. うん、OK、great, great, great job. じゃあ最後になんかランキングするんですけど、最後まで見てくださいね。Ouais, mais on avait dit fromage. 最後に選んだから、美味しくなくない？どうかな？なんかカビ。何が？カビてるこれ。どういうこと？カビ。カビ。何か入ってるね。何かが入ってる。虫でも入ってるの？虫じゃない。Okay, so let's try this. どんな感じかな？硬そう。そうだね。でも、見た目は結構いい形してるね。Okay, let's try. 何これ？何これ？チョコレート。チョコレートは絶対まずいでしょ？多分これは強い。3、2、1。結構強い。強い。うん。なんか食べたことないチーズ、今まで。そうなの？うん。名前は言ったんだっけ？フォマージュブルー。チーズブルー。ブルーチーズだよね。うん。英語で。うん、そう、食べるときは。うん。嫌い。嫌い？俺食べれる。え、食べれる？なんで？え、好きなの？でも、ジョアン、フランス人だってもう僕にとって、これは結構強い。ヨリアどう思う？三つ目に、食べたやつよりは、濃くないから、意外と好き。え、三つ目は、これだった？そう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 。だこれ、より、好き。好き。じゃあ、みんな、ランキングの時間が来ました。フォーマージ一番好きから一番大嫌いまでランキングして、1位はやっぱこれ。え、これ今食べたやつ？イエス。何？え、これだと思ってた。じゃあ、OK、じゃあフォーマージブルは1位。2番目は？2番目はやっぱこれかな。キャプリスデジュ。イエス。いいないいな。え、意外と強いのは好きなの？なんか強かったけど、強いの中にもやっぱレベルみたいなのがあって、ちょうどよかったのはブルーチーズ。ああ、なるほどね。じゃあ最初はフォーマージュブルー、2番目はカプリスディジュ、3番目は3番目はあー、やっぱりコンテ。イエー、コンテが来た。イエーイ。OK、 でコンテで最後はやっぱりセントギュー。まずかったよね。これは強すぎてまずかったね。イエーイ。 OK、 マーク、How would you rank this cheese? 多分ね、一番はこれかな。おお、カプリスディジュ。で、2番目はこれかな、コンテ。おお、コンテ。美味しい。やっぱチーズ感じがする。ね。で、3番目は。これ3番目。なんで最後にならないの？好きだった？なんか、テクスチャー？なんていうの？ああ、はっ。スムーズ、クリームが。ああ、クリームの感じが好きだったってこと。ああ、なるほど。ああ、オッケー。フォーマージュブルー。オッケー、フォーマージュブルー、最後だね。で、ジョアンだと、まあ、やっぱり、強いのは好きじゃないから、コンテは第1。あとは2番目は、カプリスディジュかな。強かったけど、ちょうどいい、強かった。で、3番目は、フォーマージュブルー。
で、やっぱり最後はセントグーも<Yes. S 1> このビデオ以外多分食べないそれじゃあみんなそのチーズの中で食べたことチーズがありますか？コメントの中で教えてください。そしてぜひぜひりょうやのインスタとあのマークの YouTube チャンネルを見てみてください。それではアビエント。アビエント。アビエント。